はい、どうも、カドヤンでございます。本日はですね、まあ先日というか先週ぐらいに、木曜日のアメトークの方でね、本屋で漫画芸人ってあったじゃないですか。まあ僕もね、めちゃくちゃ楽しみにしてて、まあ楽しませていただいたってこともあるんですけども、いやーもうすごく良かったね、あれはね。もう一年に一回ぐらいやってほしいっていうのも、そういう気持ちになりましたね。それでですね、まあそこでね、まあ本当に結構な作品がまあ紹介されたわけなんですけども、まあその中でね、もうもちろん僕が知ってるやつもあったんですけど、うん、これ何やって知らなかった作品でね、ちょっとね、気になったやつをね、実際にね、買ってみたんでね、まあ全部読んだんですけども、そちら買った作品をね、ちょっとね、紹介していこうと思います。はい、まあ一つ目がですね、こちらの、総防艇壊すべし4冊になってます。これはね、確かケンコバさんがね、紹介してたんですけども、まあどういう作品かと言いますと、まあざっくり言うと、総防艇っていう、ね、屋敷があるんですけど、それをね、壊すっていう作品になってますね。まあすごくね、斬新な設定ではあるんですけどね、なかなか壊れないから中に入っていってね、壊しに行くっていうね、まあ SF ホラーバトル作品っていう風になってますね。藤田和弘先生っていうのがもうそもそも有名な方ですよね。確か牛音虎の作者だったと思うんですけども、まあ、その方のね、まあ作品ってことで、当然ね、まあファンはまあもちろんね、食いついてね、まあ買ったりとか読んだりしてる人も多いと思いますし、こちら総合で壊すべし自体もなんかね、漫画大賞とかこの漫画がすごいとかにね、確かノミネートされてたと思うんでね、この漫画がすごいの方か、そちらの方にもね、なんかランクインしてたですし、まあそれだけね、まあ結構ね、有名になってきてるとは思いますね。これも実際読んだんですけども、やっぱりね、面白いですね。これ面白いですね。なんと言ってもね、やっぱりね、設定がすごすぎると思いましたね。こんな設定を考えるなと思ってね。なおかつね、このね、どうとも言えない、まあ、ホラーというか、そこの怖さっていう部分もあるし、あとは、まあ、細かい設定というかね、そこら辺もね、すげえなって思いましたね、これはね。やっぱりね、芸能人が勧めるだけあってね、こんな面白い作品をね、今まで知らなかったっていうのが、もうちょっと情けないってぐらいにちょっと思ってるんですけども、本当にね、これね、すごい面白かったと思いますね。皆さんも一応ね、一巻だけでもね、総合的壊すべし絶対読んでみるべきだと思います。で、まあもう一作品実は買ってまして、それがですね、こちらの、波を聞いてくれでございます。これはね、確か、麒麟の川島さんがね、まあ、進めてたんですけど、まあ、実写化まっしぐらってことでね、まあ、確かにこれね、実写化で結構できるかもしれないですね。ちょっとね、話を、まあ、尺的にも、そこは難しいかもしれないですけど、今後ね、もっと出てきたらね、これで、結構ね、実写化いけると思うんですけどね、目的にもね。何の話かっていうと、こちらで見てわかるかもしれないですけど、ラジオの話になってますね。まあラジオ番組を持つことになって、そこからね、どういう風にね、まあ、番組を盛り上げていくというか、まあ番組をまあそのまま有名にさせるというか、知名度を上げるためにはどうしたらいいのかとか、まあ数字を上げるためにもね、そういう風にまあラジオを盛り上げていくっていう作品になってくるんですけども、まあこの主人公が特にね、言葉選びというか、もう言葉の使い方が独特というか、ね、そこがね、すげえ面白いなと思いましたね。まあそもそもまずラジオ漫画ってのがまずちょっと想像できないじゃないですか。まあ聞かないとわかんないし、まあラジオの風景はずっと出てるんですけど、なんかおかしな世界観になってきたりとか、まあそこにそういった表現もあるし、ラジオの知識があんまりなかったから、こういう風なのかな、ラジオってって思ったところもあったしね。これはちょっとね、ある意味ラジオの知識もちょっとね、植え付けられたっていう意味でね、ちょっと興味持ってきたっていうかね、まあこれ作品自体もね、結構ね、面白かったと思いますね。まあ作者の方がね、沢村弘明先生ってね、無限の住人の原作者さんで、こちらが最新作になってるんでね。ラジオ以外でもまあ本人のまあ恋愛とか、あるいはまあ人間ドラマとかもそういった部分もね、描かれているんでね、まあこれは結構シンプルな設定になってるから、もうね、普通にね、世界観に入り込みやすいんじゃないかなって僕の方でも思いますのでね、まあまだ3巻しか出てないですしね、
もう皆様ね、こちらもね、本当に面白かったと思うのでね、まあ、波を聞いてくれの方もね、よろしければ1話あるいは1巻も読んでみればいいと思います。ということで、まあ、こちらの2作品紹介したんですけども、まあ本当にね、芸能人が進めなくても、まあ普通の一般の皆さんが進めるだけでもね、もしかしたら面白い漫画もね、まあ、たくさんあると思いますので、まあそこもね、遠慮なくね、コメントの方もどうぞよろしくお願いします。まあ本当にね、こういう番組はありがたいと思いましたし、まあ何かしらの漫画の番組とかあればね、すごく嬉しいと思いますのでね、今後もね、まあこういった風に何かしらで紹介されたい番組で、まあまあそういった漫画をね、買ってみようかなとか思ってますのでね、まあその度もね、どうぞご視聴の方もよろしくお願いいたします。本日もご視聴誠にありがとうございました。チャンネル登録とツイッターのフォローもどうぞよろしくお願いいたします。それではバーイ。